乾杯。うまい。できた。じゃあね、ワインでいただきますか。多く忘れちゃったんで、お箸でね、お箸で混ぜ混ぜ。いただきます。
塩ちゃんこ鍋、ね、いただきます。風味でございます。乾杯。ルーズベルト大統領の愛称テディと名付けました。それでは今朝の1曲目です。世界的に有名はい、10時を回りました。撤収はね完了しました。今日はオーナーさんが結婚式に行かれるそうで、通常12時チェックアウトなんですけれども、11時までに上がってほしいということだったので、少し早めに撤収しました。今回ですね、台風19号の影響で、神奈川相模原から通し道、通行止めで来れないので、上野原鶴を回ってきたんですけれども、早くね復旧して、通し道ね通常ルートで来れるようになってほしいなと思いました。いつも満員のこのキャンプ場もですね、やはり交通事情が影響してか空きが目立っておりましたので、一日も早くね復旧してくれることを願っております。はい、では今日はこれからどのルートで帰ろうかちょっと悩んでおりますけれども、はい、ではこれから帰りたいと思います。皆さんご視聴ありがとうございました。